The sky turns gray against a fiery display of red and golden. おはようございます。今日から1週間の私の食事内容を撮っていこうかなって思います。多分ただただ食べてる動画になると思うんですけど、1週間リアルな食生活を撮っていこうかなって思っているので、よかったらぜひ見ていってください。ちなみに今朝温めた豆乳をいつも飲んでます。最近なんか豆乳がすごい好きで、いつも私無調整飲んでます。今朝ごはん作ってて、まあ、作ってるって言ってもお味噌汁だけなんですけど、それができたら朝ごはん食べます。今日夜ご飯がちょっと遅めで、もうすぐ8時なんですけど、お仕事で打ち合わせに行ってて帰るのが遅くなったので、今日はお味噌汁とお芋です。めちゃくちゃ美味しそうじゃない？ホクホクなんですよ。いただきます。お味噌汁が毎度毎度出てきてると思うんですけど、ちょっと作りすぎてしまってなかなか減らないんですよ。まだあとね1杯分ぐらいあるので、また明日も多分お味噌汁食べると思います。今日は完全おうちスタイル。なんか前髪伸ばそうか迷ってるんですよ。どうしようか。わかめがもうトロトロです、さすがに。じゃあお芋さんいただきます。最近お芋しか食べてないな。うーん、おいしい、甘い。こちらじゃがいも。うん、完食しました。ごちそうさまでした。Never find me at a club. Cause if I ever tried to cut a rug, by the time the night is done, you will know that I'm a strange one. I don't ever know what to do. How to find a beat, how to groove, but I dream about finding. じゃん、明太子なめたけ。これめっちゃ美味しそうじゃないですか。カルディに行った時に見つけて、私なめたけも明太子も好きなので思わず買ってしまいました。今日はこれをね食べてみたいと思います。うわ、めっちゃいい匂いする。If you only knew what it's like to feel like you have all eyes on every little move you make。 いただきます。あ、お味噌汁はもうこれで最後になりました。ぶり大根も残ってたやつなんですけど、これでもう終わりです。一人暮らしって作る量が難しいんですよね。いつも作りすぎちゃうんですよ。そうだから、だいたい何日間かは同じ食事をいつも食べてます。
これ食べてみたいと思います。見つけた瞬間にもう迷わず購入美味しそう。うん、あ、でもどっちかっていうとなめたけ感のが強いのかな。なめたけがもう辛くなったみたいな、そのままですけど美味しい。やばい、ご飯が進んじゃいますねこれが一番謎ですよね。でもフトチクワっていう名前のやつなんですけど、めちゃくちゃ好きで、これが前に実家にいた時にお母さんがこれめちゃくちゃ美味しいよって言ってくれたんですよ。でそっからもハマっちゃってずっと食べてますこれ。しかもそのまま1本丸々丸かじり。お行儀悪いですけどすいません。うん、皮がパリパリで美味しいんですよね、普通のちくわと違ってずっとハマってる食べ物です。これはじゃーん、成城石井に売ってた黒蜜と白玉のきなこプリン、名前に惹かれて買いました。キャー美味しそう。つやつやな白玉、これにきなこと黒蜜をかけます。これはやばい、美味しそう。じゃんじゃん、白玉がめちゃめちゃもちもち。じゃん、今日の夜ご飯は成城石井で昨日買ってきたやつがあって、これが美味しそうなんですよ。名前忘れちゃったんですけど、なんかキノコとチキンのサラダみたいな。でまあ安定にじゃがいもとさつまいもふかしました。気づきました、皆さん、机が届きました。やっとちょっとなんかこういうコンクリートっぽい感じの、でもこれ実際木なんですけど、めちゃくちゃ可愛いです、気に入ってます。いただきます。お米が入ってたっぽい、私全然気にしなかった。うん、美味しい。なんかトマトっぽい感じの味がします。チリ系、安定のお芋さん。じゃん、糖質 0% のアイス。本当に私食後ほとんど毎回食べるんですよアイス。周りにねこれクッキーがついてるんですよ。めちゃめちゃ美味しいんですこれが。うん、うん。今日はこちらのアイスを食べます。これめちゃくちゃ美味しいんですよ、辻利の抹茶サンドアイス。いただきます。もう7時ぐらいなんですけど、お昼ちょっと今日はお仕事があって外に出てて、でね2時にお仕事でご飯をね食べたんですよ。お蕎麦を食べたんですけど、もうすっかり動画を撮ってるっていうことを忘れていて、思い出したんですけどもう残り2割ぐらいしか残ってなくてそう、お昼を撮るのを忘れてしまいました。でもお昼は2時ぐらいにとろろそばを食べたんですけど、で夜は今帰ってきて、安定すぎてちょっとなんか見飽きますよね絶対。ちくわとさつまいもを食べたいと思いますいただきます。何回食べても美味しいちくわ。夜ご飯がなんか質素すぎません。さつまいもいただきます。私ねハマったものは何回でも食べれるんですよ。まあ秋は来るんですけど、いつかハマったやつはとことん食べちゃうんですよね。ちょっとあんま見応えがないかもしれないんですけど、リアルなのでこれが美味しいさつまいもが。
今日はですね、朝お外に出る用事があったのでパンを買ってきました。いただきます。これがね、フォカッチャ、フォカッチャ、でもなんて読むかわかんないですよね。フォカッチャかなです。もちもち、うんうん、おいしい。ほんのり塩味効いてる。じゃん、こちら明太子とチーズのパンです。うん、うん、っていうか、みんなってパン何個食べるんだろう。3つって多いんですかね。みんな2個とかじゃないですか。でもパンって無限に食べれません？って私は思うんですよ。で、最後これが揚げパン、きなこの揚げパン。揚げパンって美味しいですよね。カロリーが怖いけど、そんなの気にしない。朝は食べちゃう。うん、うん、ごちそうさまでした。今編集をしていて、それが一段落終わったので3時のおやつ、アイス、スーパーカップスイーツのイタリア栗のモンブラン食べてみます。とってもリッチなアイス。わお、うん、栗の味がすごい。もう口に入れた瞬間にシュワッて栗の風味が広がる。おいしい。そうだ、もうすぐチャンネル登録者数が20万人です。今199,862人。緊張する。今月中にはいけそうです、多分。本当にありがとうございます。いつもこんな顔ですいません。めちゃめちゃオフ感がすごいな。皆さんどうかこれからもよろしくお願いいたします。嬉しい。まだ20万人いってないけど、いやもうここまで来れたこともすごい嬉しいですね。もちろん、でもまだまだ頑張ります。頑張ります。いただきます。今日も安定のお芋パーティーです。みんな飽きてきましたか？だんだん大丈夫かな、私こんなにお芋ばっか食べて。うん、うん、うん、今日もしっかりホクホクです。ごちそうさまでした。But lately I feel like it's too late. Met you when you were 19. I'll stay with you till 90. There's no way to stop now. Let's go for now. いただきます。あ、出てない。今日は卵かけご飯にしました。うん、うん、絶対乗っけても美味しいですよね。うん、じゃーん。これね、前にインスタライブをした時にみんなに白い恋人のサンドアイスがコンビニに売ってるんだけど美味しいよって教えてもらったので買ってきました。わー、絶対美味しいやつ。いただきます。美味しい。このクッキーのバターの香りがすごい。で、中にはホワイトチョコチップが入ったホワイトチョコのアイス。美味しい、これ。あ、でも製造所愛知県豊橋市。豊橋市知ってる。私地元愛知なんで知ってるんですよ。北海道じゃないんだ。Nothing gets under my skin like a handshake. Injected with bad faith. Getting older kind of feels like ballet. I'm just watching a matinee. Made another trip around the sun. Can't stop the time, but time can't stop us. いただきます。今日はね、整体に行ってたので帰ってくるのも遅くて食べるのも遅くなってしまいました。そうだ、そういえばですね、昨日私もうすぐ20万人ですって言ってたと思うんですけど、なんと1日で1000人ぐらい増えて今20万
934人、20万人突破しました。本当にありがとうございます。本当に嬉しい。やっと20万人ですよ。何年私やってるんだろう。高3の夏休みぐらいに始めたので4年目とか、3年目、私が17の時なんで、17歳で今20歳で次21だけど、もうすぐ4年ですね。次は30万人目指したいと思います。頑張ります。また20万人突破企画をなんかやりたいなって思ってて、前にインスタでアンケート取った時に結構みんないろんな案を出してくれて、20万人だから20万円分のお買い物してみたとか、結構それいいなと思ってるんですけど、あと意外と多かったのが1万円企画、ウーバーイーツ1万円とかやってみてほしいっていう声も多くて、ちょっと挑戦してみようかなっていう風にも思ってます。なんか別にそれは何万人突破企画みたいな感じじゃなくてもできるかなって思うので、あんまり私普段そういうのをやらないから新鮮でいいのかなっていうのを思ったり、あと何があったかな、今までやってこなかったなっていうジャンルとかだと歌ってみたとかもちょこちょこありましたね。まああとは質問コーナーとかかなが多かったです。またぜひなんか YouTube のコメント欄とかでもなんかあれば教えていただきたいです。じゃーん、帰り道に食材を買うときに見つけてしまって、どうしても食べたいと思って、今日は遅いんですけど時間は食べちゃおうと思います。最近出たやつなのかな。うん、コーヒーのほろ苦さがすごい。パルムって美味しいですよね。本当にエスプレッソコーヒーソースが入ってるんだ。これ美味しい。これ筋トレ頑張ります。I've read a number of books through the years at the library next to my home. いただきます。今日はちょっと用事があって外出したんですけど、その時にね、私ずっと気になってたフルーツ大福を見つけてしまって思わず買っちゃったんですよ。しかも2つもいちごとパインを買っちゃったんですけど、やっぱ生ものというかあんまり日持ちがしないやつなので、なるべく今日中に食べた方がいいっていうことなので、それをねちょっと食べようかなって思ってるんですけど、そうなので今日は夜ご飯はおかずのみにしたいと思います。今日ねお昼食べるのが遅かったので、まあ、そこまでお腹空いてないんですよね。昨日の肉じゃがです。ごちそうさまでした。じゃーん、やばい、弁財天フルーツ大福、美味しそすぎるんですよこれが。でね、これが専用の糸、これで切るんですよ。あの夢のやつですよ。あまおうとパイン切っていきましょうか。上手に切れるのかな。パインから切ってみたいと思います。ちょっと携帯の方でもね撮っていこうと思います。フルーツ大福私初めてな気がするんですよね。置いて乗せます。真ん中に乗せてこれをクロスして切ります。いきます。あら、来たんじゃない、できたんじゃないですか。これはせーの、すごい、これはすごい。じゃーん、こちらがパイナップル、すっごでっが、こんなぎっしりなんですね。ちょっといちごも切ってみますか。いちごがね、なんかあまおうととちおとめがあったんですけど、ほとんど売り切れで、本当はマンゴーとかもあってマンゴー食べたいなって思ったんですけど、シャインマスカットもあったかな。結構売り切れが多くて、かろうじてこのあまおうとパイナップルがあって買ってきました。じゃあ切っていきます。せーの、あ、でもいちご切りやすい、柔らかいから切りやすい。開きます。じゃんじゃん、いやー、これはやばい、これは美味しい、絶対美味しいやつだ。綺麗な断面、美味しそう。いただきましょう。贅沢すぎませんこれ。いやー、美味しそう。パイナップルからいただきます。パイナップルって意外と合うんですね。なんかあんまりパイナップルの大福って聞いたことないくないですか。いやでも美味しい。私あんこが苦手なんですけど、これ白あんなので、白あんなら私まだ食べれるんですけど、パイナップルの酸味と白あんの甘さがちょうどよくって、外側の餅がすごい柔らかいです。めちゃくちゃ美味しい。うん、こちらのいちご、あまおうかな、
いただきます。うん、おいしい。いちごやっぱおいしいですね。安定ですね。なんかこの大福はフルーツの面積がすごい多い、広いから全然甘ったるくないし、ほとんどフルーツなので罪悪感も少ない。おいしい。あっという間ですねこれ。はい、というわけで1週間ね、私の食生活をとっていったんですけど、どうでしたか？なんか別に健康的なものを食べてるとか毎日自炊してとか、なんかそういう感じじゃないので、まあでもこれがリアルなので、シロタンこんな感じなんだぐらいの感覚で見ていただけたら嬉しいです。この動画内でさつまいもをねどのぐらい食べたんだろうって自分でも思うんですけど、たまにはなんか作ったりとかして食べるんですけど、大体こんな感じの食生活を送ってます。たまに外で買ってきたりとか Uber Eats したりとかもするんですけど、こんな感じですかね。前言ったようになるべく6時前までには食べるようにしてるんですけど、普通に間に合わない時とかもあるしいう感じなので、なんかもう参考になるかわかんないですけど、ただただ私が食べてる映像とすごい緩い動画になったと思うんですけど、私のリアルな1週間の食事はこんな感じになっております。ということでね、これ本当に美味しいのでぜひ皆さんも食べてみてください。さつまいもも食べてくださいね、皆さんも。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。Just an ordinary book that I happened to give a second look. It was humor and heartbreak and something in between, the most beautiful one I'd ever